よかった。あらららららら、また振られたの？うちは失恋レストランか。何振られたこと知ってんの？はい、で違う。え、こないだお世話になった先輩に感謝の気持ちを伝えようと、おいしいおいしい滋賀県名産のおみぎをね送ったんよ。あらららら。そしたらおいしいおいしいって感謝のお手紙をもらいましてね。届いてないですよ。お世話になった人に送った届いてないです。うち特別な人に特別な気持ちを送るっていう意味でおいしいお肉を送るわけ、あなたに送るわけないでしょ。あの芳醇なうまさ、口の中に含んだ時のあの幸福感、え、近江牛というのを料理して100種類以上のメニューがある店もあるというぐらいやのに、はあ、おいしいお肉ってやっぱいいよね。幸せなれるよね。あら、来てませんねんけれど、私のとこには来てませんねんけれど。あ、よかった。届けてくれないんですか、うちにも。気が向いたらね。気が向いたら、えい、もう来たらね、僕はしゃぶしゃぶでいただきますよね。こうあのね、霜降りのお肉をですよ、ここで僕はあのポン酢で食べるのが最高のポン酢で、こうあんまりまだ赤身が残ってて、うまいよね。それがあとあとのうどんね、あのうどんもまたなかなかね、ね、すき焼き のあのうどんとかね、あんなめちゃくちゃうまいので、食べたすぎてうますぎちゃう。南さん、荻窪先生、あの食べたすぎてしゃぶい演技が始まりました。のぞみちゃんのしゃぶいもうまいですね。うまい、いや、うまいな、ずっと見てられます ね。もう本当食べてるみたいでしたね。そう、あんな芸があったんだ、本当すごいわ。まあ、あの近江牛の歴史はね、江戸時代より始まりまして400年以上に及びます。日本三大和牛の一つとして数えられまして、滋賀の魅力を伝えるための主要産品の一つですよね。そうか、やっぱり400年以上の歴史があるんですね。はい、まあ、通りであのマスターもそうでしたけど、本当にね、口の中に届けるようなあれがもう近江牛の醍醐味ですよね。そうですよね。まあ、滋賀県ならではの名産の一つでもありますし、はい、まさに今歴史であり文化でもありますけど、そうそう、うん、何よりもね、自然豊かな滋賀県だからこそ育まれた、まあ、ブランドものですよね。そうですよね。うん、今回ご紹介する企業も近江牛を愛し、近江牛を育み、その魅力を発信し続けてきました。創業100年を超える原産フード株式会社、ま、肉の原産でもおなじみですよね。はい、のぞみちゃんがリポートしてくれました。地域振興の取り組みを含めてこの後詳しくお伝えします。そしてなんとあの滋賀県が生んだスーパースター、ヒントは神の左と呼ばれる男です。わ、はい、かるかな、力強い、うまい。滋賀経済の今を伝える滋賀経済の講師もたっぷりとお楽しみください。なんか違うんだよね、私やると。いやいや、滋賀県内のさまざまな企業にフォーカスするビズラボです。今回ご紹介するのは創業明治35年、肉の本場近江の老舗として近江牛の伝統を伝え、その魅力を発信してきた原産フード株式会社、肉の原産っておなじみですよね。その取り組みをご紹介します。うーわー、美味しそうなお肉がたくさん並んでます。種類もいっぱいありますね。うわー、どれにしようかも迷っちゃいます。いらっしゃい、いつもありがとうございます。お世話になります。すごい美味しそうなお肉がもうずらっと、ありがとうございます、並んでますね。いや、もう見るからにも色がむちゃくちゃ綺麗でしたよ。新鮮さがすごくわかります。これ毎日ね、朝から切ってますね。朝からさばいて切って出してる。当日ですか？毎日、今日朝から切って売り切る、うん、だから綺麗なんです。
なるほど。朝から婚礼だけ着るって大変ですよね。朝早くからやってますよ、5時半ぐらいから。もうね、いろんなお肉があるんですけど、はい、選び抜かれた特別なお肉たちなんですよ ね。うちの指定牧場にも1万2000頭牛がおりますので、その中で脂質のいい、口どけのいいね、その牛だけをここで売らせてもてますから、どれ食べてもでも外れがない、これは我々の自信です。なるほど、はい、のぞみちゃんがお邪魔しているのは大津市堅田の生鮮館源さん堅田店。精肉以外にも鮮魚、青果、一般食品なども扱うスーパーとして地域の人たちに親しまれているお店です。運営するのは創業明治35年、肉の本場近江の老舗として近江牛の伝統を伝え、その魅力を発信してきた肉の源さん。現在は近江一円、京都、大阪に直営店を展開、滋賀県を代表する精肉店です。そんな肉の源さん、100年を超える歴史を支えてきたものは何なのでしょうか。こだわりを聞きました。まあ、先代が築いてきたね、近江牛の歴史というのがものすごくありますし、でその中で三方よし、滋賀県はやっぱり三方よしの精神で商いやってますので、まあ、売り手よし、買い手よし、世間よしで、我々と取引をさせてもらっているその業者さん、メーカーさん、農家さんというと、やっぱりトライアングルでみんながうまくいくようにやらせてもらっているつもりで、まあ、なんとか今までおかげさんで、来れたというのが印象です。今までの歴史を守りたいし、この環境も素晴らしい、滋賀県の環境、ね、水がめ琵琶湖もありますので、いいものができるわけですよね。でその美味しさを、まあ、全国もしくは海外にも届けていきたいなと思っております。とっても美味しいです。なんか脂もこうさっぱりしてるお肉が多いなって感じるので、はい、肉も新鮮で、よくバーベキューとか、なんかこう記念だったりお祝いの時に利用させてもらって、すごく美味しくて良いと思います。よりすぐられたお肉、その存在を支えているのは大切に大切に育ててきた生産者さんたちの存在があります。その生産者さんたちと深い絆があるのも肉の源さんの大きな特徴でもあります。肉の源さんが抱える指定牧場は全国にあり、常時およそ1万2000頭を有します。今回はその中の一つ、竜王町の谷口牧場にお伺いしました。わあ、牛さんがたくさんいますね。すごいでしょ、優しい目してる。何頭ぐらいいるんですか？230頭。肉の源さん、飼育方法にもこだわりが。もうこだわり倒してます。こだわり倒してる。どんなところ、うん、もう床やね、床をきれいにしてあげる。爪もしょっちゅう切ってあげる。爪伸びたらこうなります。ストレス止まりますから。だから爪をしょっちゅう気にして。常に清潔なんですか？清潔に。でこの餌もこれ残ってますよね、今ちょっとね、うんうん、残ったらまだ夕方まだご飯あげるんやけど、全部いっぺんかき出して、うん、もう一回改めて新しい餌。でももったいなくないですか？だからもう食べないですよ、人間と一緒ですね。一緒です。残ったね、お茶碗にご飯ついた上に炊きたてのご飯入れたところで、なんやねんと思うわね。一緒ですからね。そこまでやっぱりこだわると肉質も変わってくるんですか？ストレスの問題ですから。牛さんもね、今230頭ですけど、もうそれで限界ですね、もっと大規模になったらやっぱり機械でこう餌やるわけですよ、自動的に。それやっぱり愛情が入らないんでね。下から。のぞみちゃん、餌やりに挑戦。もう一度上げたって。はい。もう食べた。食べてくれます。嬉しいですか？わあ、嬉しい。もしもし食べてくれました。かわいい。
まあ生産者が大変なんでね、朝から晩までずっと仕事ですわ。で旅行なんかどこも行けませんし、本当にあの手塩にかけて一生懸命引くされてるというのを我々どうお客さんに伝えるかって一番大事ですので、だからこそね、あのいい品質のものを朝から切ってお客さん買ってもらって売り尽くすというようなことを一緒に努めております。家親元牛がいましたんでね、農家さんの気持ちはよく分かってるつもりで、これ一生懸命やらせてもらえいかんと、まあまあ人生かけてやらせてもらってます。谷口牧場ではカメラを設置して遠隔で牛の状態を監視できるシステムを構築。その他にも牛糞を田畑などの肥料として還元する取り組みも行っています。地域の農家さんなどに好評とのこと。深い愛情で近江牛と向き合う谷口代表、その愛情は地域にも向けられています。まあまあ食を通じてですね、まあ地域にいろいろスポーツもそうですし、いろんなことをさせてもらえたらいいなと、させてもらうことがありがたいんでね、もう損得じゃないんで、我々は散歩よしという方針で、原産フードとしてもそれが基本ですので、相手さんが喜んでもらうというつもりで、その中にたまたま商売があるというような位置づけで頑張っております。そんな思いを形にした一つ、それがスポーツ振興です。スポーツを通じて地域を盛り上げる。町の元気はそこに店舗を構える源さんにとってはとても重要な要素なのです。そして多くのスポーツ振興に関わる谷口代表ですが、滋賀県が世界に誇るこのアスリートの支援にも力を入れてきました。日本チャンピオンになった頃はまだそんなあのスポンサーとかももちろんいない中で、肉の源さんとコナンバーキンのスポンサーについてもらってたんで、もう日本チャンピオンとしては本当に心強かったですね。そういったスポンサーっていうのはなかなか日本チャンピオンクラスではスポンサーっていうのもなかなかついてもらえない中、ありがたかったですね。まあ地元からの応援っていうのも多分もうあの全てのボクサーの中で歴代で一番応援されたボクサーじゃないですかねっていうぐらい、まあ、あの肉の源さんもそうですし、もう本当に地元の方を中心としたこの講演会があの勝つたびに、どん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 大きくしてくれて、まあ、その結果、まあ、12回という防衛できましたね。僕が引退してからも、肉の源さんの谷口社長はあの、まあ、スケート国内、県内のスケートもいろいろとサポートされてるじゃないですか。それであの招待していただいて、スケートも見に行かせてもらったりもしていますけど、まあ、そういった選手が、国内のトップになって世界で戦う選手になってくれれば本当に嬉しいですし、まあ、僕もあの滋賀県のスポーツ大使を今させていただいてるんで、なかなかこういったコロナで動けなかったですけど、これからもいろいろと話があればそこに行かせてもらって、滋賀県のスポーツの発展に役に立てればなと思いますね、はい、地域の応援はアスリートを育てる一つの力として、山中さんのような世界で活躍する選手を生み出しました。そしてそのバトンは次の世代へと受け継がれています。そのつながりの中にいられることが嬉しいと谷口代表は言います。まああのじゃあ食を通じてですね、でお肉って、まあ、体を作るもの、その中でスポーツという紐づき、つながってるんじゃないかなと思いながら、たまたま人のご縁でですね、なんか会長してくれんかと、スケート連盟の会長とかですね、でボクシングのね山中慎介の応援させてもらったりということで、まあいろんな経験をさせてもらうことも私もありがたいし、まあ人さんも喜んでもらえるんでね、源さんという名前がまあまあ子供たちから大人、おじいちゃんおばあちゃんまでが源さんやろと、いろいろやってる源さんやなという企業になりたいなと、こういう思いでいろんなボランティアも一生懸命できる限りさせていただこうというふうに頑張っております。そんな谷口代表は現在山中二世と謳われる湖南市出身のボクサー足立陸斗選手の講演会会長です。山中選手と同じように
世界に羽ばたけるように支援を続けています。近江の地で100年以上、近江牛の伝統を受け継ぎ、その魅力を伝えてきました。そしてさらなる美味しさを求め、次の100年を見据えます。最後に谷口代表に今後の展望をお聞きしました。このコロナ禍でいろんな販売の形状、形が変わってきましたので、ね、今までは店舗展開をメインに小売店を出しながらですね、やらせていただいたんですけども、もうネットとか通販とかですね、もっと遠いところのお客さんまで近江牛の美味しさをですね、伝えたいなというの方で、まあまあそういうネット販売ももっと力入れてやっていこうと思っております。近江一円、京都、大阪に直営店を展開、まあ、知名度もある人気店なんですが、スポーツ振興などの活動にも力を入れてるんですね。スポーツ振興ね、はい、山中元チャンプはですね、もう圧倒的な強さ、はい、そしてね、お人柄もとても魅力的な方なんですけども、はい、まあ、何よりも地域への思いもたくさんあられる方ですよね。そしてどんなボクサーの方よりも地元、うん、地域に応援してもらったんじゃないかとおっしゃってましたけど、はい、そこにはね、やはり谷口代表をはじめとした地域のサポート、力強い応援というのがあったんですね。そうですね、はい、そしてもう一つはやっぱり飽きないですよ、はい、利益を求めるだけじゃなくて、うん、どうやったらですね、地域、世界、社会全体に貢献できるか、どのようにしたらできるかっていうですね、三方よしの精神ってあるじゃないですか、はい、あれを考え方もそうですけども、実践されてるんですよね、はい、これなかなか、ね、現行一致なかなかできる方は少ないと思います。本当にそう思います、うん、そしてお肉への思いもとっても熱いですよね、はい、のぞみちゃん、リポートしてみてどうでした？もう本当に元気な人、一緒にいてすごく楽しくなれるというか、だから自然に代表代表って言って人が集まってくる、すごい人に感謝をする、思いやりがある人、いや一緒にいてすっごく感動しました。うん、本当ですね、笑顔を見てるだけでね、元気もらえますよね、はい、本当にね、社会全体を幸せにするってこういうことなんだなと思いますね、はい、そしてネット販売も頑張るということで、世界の原産になるのも近いかもしれないですね。楽しみです。以上、ビズラボでした。ではビズログです。鬼久保さんに経済ワードを解説いただきますよ。さて今回は、はい、今回はですね、ビズラボで肉の原産、それから原産フードの取り組みをご紹介したわけなんですけれども、はい、当然地域への熱い思い、そしてスポーツ振興、素晴らしい活動ばっかりだったじゃないですか、その一つスポーツですよね、うん、スポーツというのは経済との関わりがとても深いんですよ、はい、ですからそのあたりをぜひ解説したいんですね、はい、スポーツ庁によりますと、スポーツによる地域経済の活性化という項目が政策の中にちゃんと項目として挙げられているぐらい大きなワードになってるんですよね、はい、でこのスポーツによる地域経済の活性化を果たすためには、うん、スポーツ産業の充実、まあ、拡大ですよね、それから、スポーツ環境の充実、そしてスポーツ人口の拡大といったですね、ことにつながっていく好循環、良い循環を生み出すことが重要とされているんですよ、はい、でこのうちのスポーツ産業の活性化についてはですね、2012年現在でおよそ 5.5 兆円だったスポーツ産業による国内市場規模、これを2020年にはそのほぼ倍となる10兆円、そして2025年には15兆円に拡大するっていうですね、目標を掲げているわけなんです、まあ、相当大きいんですね、大きな金額ですよね。そうなんですよ、まあ、去年はね、東京オリンピックで日本中が盛り上がって、まあ、勇気をもらいました。これ記憶に新しいですよね。はい、そう、その東京オリンピックパラリンピックっていうのはまさに経済規模、経済拡大、結構ね、重要なキーワードなんですけど、うん、ちょっとこちらをご覧いただきたいんですね、はい、こちらでね、東京都が発表したものなんですけども、東京2020大会開催に伴う経済波及効果というもので、招致が決定した2013年から開催からおよそ10年間が経過する2030年までのですね、経済波及効果、これ生産誘発額と書いてあるのは、まあ、生産額の合計のことですね、これで全国でおよそ32兆円生まれるという試算がされているんですね、はい、そのうちの6割が東京都、およそ20兆円が帰属するもので、残りの12兆円は他の地域への経済波及効果があると
というふうにされる、まあ、すごく大きな規模なんですよね。そうですね、まあ、オリンピック規模にもなると開催地だけじゃなくてその経済波及効果っていうのは日本全国に広がっていくんですね。はい、まあ、おそらくですねこれだけの経済効果、経済波及効果があるような東京オリンピック、パラリンピックのようなですね、はい、大規模なイベントがない限りはここまでの大きな効果は生まれないと思うんですけど、ただどんなですねスポーツイベントを行ってもある程度のスポーツによる経済波及効果というのはやはりあると思うんですね、はい、そしてこのスポーツに関連してですね、具体的な取り組みで国が推進しているもので、最近注目されているワードというのがこちらなんですよ、はい、スポーツツーリズムと言います。これはですねスポーツに関わる、スポーツに関わる全般的なですね旅行全般、観光全般を指す言葉なんですけれども、皆さんもですね例えばスポーツ観戦に行く、あるいはスポーツイベントに参加したら、はい、その地域で観光して帰ろう、あるいは旅行しよう、宿泊しようという経験をお持ちの方いらっしゃるんじゃないかなと思うんですね。はい、みのりさんいかがですか、どうですか。まさに私ですね。フィギュアスケートが好きなんですよ、はい、で好きな選手がいて、まあ、追っかけて横浜アリーナに行きました、はい、どうせ行くんだったら泊まりましょう、うん、で次の日中華街行って肉まん食べましょうとか、お金使ってきましたわ。やっぱりいいですよね、はい、そうこれまさに南さんおっしゃった例がそうですね、はい、スポーツというのが最初の目的なんですけども、うん、やっぱりせっかく行ったんでしたらその地域でなんか楽しもうという方やっぱり多いと思うんですよ。そうですよ、はい、そしてスポーツツーリズムといえばやはり経済との関わりなんですね、はい、こちらスポーツツーリズムによる経済効果、うん、いろんな効果があるとされていまして、こちらをご覧ください。はい、例えばこれ経済効果、うん、はい、その周辺地域で観光しようという方が増えますし、はい、それから飲食店宿泊施設を利用する方が増えますから、経済効果直接生まれるお金というのはたくさんありますよね、はい、そして人が集まってくるわけですから交流人口というのは当然拡大します。それからスポーツ施設、スポーツプログラムだけじゃなくて、街づくり全体ですね、宿泊施設なんかも充実しますから街づくり促進します、うん、そして国際競技大会、スポーツイベントの招致となればその地域を発信することにつながりますね、はい、いろんな効果が見込まれるというわけなんですよ。なるほど、はい、そしてスポーツというのは最近注目されているもので、モノ消費からコト消費への転換ですね、まあ、例えば私たち物を所有するんじゃなくてことを共有する、まあ、時間を共有するということにかなり価値を感じるようになりました、はい、まあ、スポーツ一つをとってみても、うん、スポーツによる体験、それから思い出ですね、こちらに価値を感じるからそこに対してお金を出そうという方が増えている、これニーズなんですよ、うん、このニーズを満たす上で一つ重要なキーワードというのがスポーツツーリズムになってきてるんじゃないかなと思うんですね、はい、これからを担う若者たちも、まあ、今物よりことっていう方多いですもんね、はい、これからますます注目かもしれないですね。注目ですね。2025年には滋賀県で44年ぶりに第79回国民スポーツ大会及び第24回全国障害者スポーツ大会が開催されます。滋賀県もさらなる活性化が期待できますよね。そして忘れちゃならないのが琵琶湖を自転車で一周する琵琶市、これもスポーツツーリズムじゃないですか。はい、スポーツツーリズムの、まあ、課題というのはですね、これからですね健康寿命をどうやって確保していくかという課題にもつながってくるんですよ、はい、でまさにスポーツツーリズム、今南さんおっしゃったことっていうのは、うん、健康寿命の、まあ、維持増進にもつながりますからね、本当に大事です。なるほど、うん、持続可能な社会、これ SDGs にもつながりますね。つながります、はい、人口減少、そして少子高齢化が進行する地方においてはこのスポーツを地域資源として活用して交流人口の増加ですとか地域産業の活性化を図っていくこと、これはますます重要になるんじゃないでしょうか。以上、ビズログでした。いかがでしたか、滋賀経済ナウ。商売ってつくづく自分だけが良ければじゃダメなんですね。はい、本当に三方よしでですね、はい、日本がですね世界に輸出しているような言葉なんですよ。世界の方が遅れてましてね、ようやく最近になってステークホルダー大事にしましょうって言うようになったぐらいなんです、はい、本当にですねニコノゲンさんの取り組みっていうのは、うん、社会全体を幸福にするための商いって何なのっていうですね、そこを教えられるような取り組みでしたね。のぞみちゃんはリポートしてどうでした。私お肉食べたんですよ、うん、めちゃめちゃ美味しくて、いやもうね綺麗な水を使ったお肉、あと徹底された牧場管理の良質なお肉って本当元気になれるというか、もうそんな谷口代表にも感謝です。ありがとうございます。マスター、はい、美味しそうでしたね。エラーですから僕は。はい、
牛肉とかけましてね、はい、帰国子女と解きます。その心は英語がうまい、うん、ありがとうございます。お後がよろしい。そんな才能もあるんですねいろんな発信がありました。滋賀経済団、次回もどうぞお楽しみに。通って